よそ300メートル先、左方向です。目的地は左側です。お疲れ様でした。あれうんちしとったら遅くなっちゃった。ふざけてんじゃん、マジで。ありえんじゃん。ありえんくはないだろ。うんちしとった。わかるやん。いや、今日さ、時間がいつも違うと思うんでさ、俺の中で勝手にさ、まあ、うち来るかなと思って。勝手にな。あれあ、消えた。今日はタイガー飯店です。ちゃんと撮っといて、タイガー飯店。どうする宴会の時だけ。おりません。はい、勝ち確。ありがとうございます。暗すぎな。今日は行けました。それさ、ライトいるんじゃないの？ライトいる。やっと取り出した。おはようございます。やばい。やばい。これから釣りに行きます。はい。準備してください。あ、ダメか、でも思い出にもならん。こんな土やったっけ？いや、増えたかもしれないな。だってあの日も崩れるって言ってるんですね。滑りそう。
これ新しいやつや。台湾のすごくね、なんか暗くても見えそう。キラキラだよね。めっちゃ綺麗な色してる。これでいっか。え、鹿だね。出てきますね。え？逃げたな。動かしちゃダメかもしれん。あ、おるおるおる。ほほほ。大きくはないけど。あっち行った。場所は分かってる。ここやな。あれダメだ。切り返しが強いかも。今はしきたき。えぐれのところにおるのかな。ここら辺に隠れてるかもしれない。あれこんな簡単に登れた？いやだってこう取ったもん。全部こう取ったもん。あ、泳いどるわ。あ、めっちゃおる。3匹おる。来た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 。おっしゃ。
うわ、降りそう。ここおるっしょ。やめろ。あ、まあまあ、20分くらいかな。チェいないか。おお釣れた。なんかイワナっぽくないの。ちっちゃいもんだな。おるな。ちっいるにはいたな。今撮れた。動画撮ってない。まあまあなサイズよ。なんか貼っておかしくね？斑点っていうかなんか丸いやつ。穴ごとやった？なんかパーマークもあるよな。なんか虎柄みたいになってるじゃん。うわー、撮れてなかった。来たね。やったぜ。根がかりしたのかな。よいしょ。スロベにあんなとこから水が出てる。すげえ。ここ雪だったのにな。なあ。怖かった。糸足りる？あ、いた。ごめんごめんごめん。あ、つった。なんで前さあんな上上がったんだっけ？いや、こっちがもうやばかった。雪でわからんかったんか。しかも、もっともう知りたい。崖になっとったもんでさ、確かに。滑ったらもう、一つは積もるんだよ。
ここはやるべきか。あれはやる価値あるわ。あ、でももう降りていけるよね。うわ、釣れそう。うまい。まああれやばくない？さっき。めっちゃ高いこと。やばい、めちゃめちゃ流される。俺いないわ。次。多分あの方、あっちの奥で。ここまではいないっす。ああ、あ、これ水のやつじゃない？魚巻きですね。笛吹くよ。笛。マジ？
やばい、緑茶が切れる。いや、どこだよ。茶が切れるって。お前どこだよ。よいしょ。何時？ 11時43。岩から出てきまず奥。追ってないっすね。あ、手前におる。おったな。めっちゃちっちゃい。おるんだけどな。おる。よし、降りますか。道路出んの？登れそうじゃね？あ、急ですね。やめとこうか。あそこまで行けばもう大丈夫なんです斜めに行ったらいけるか。けど、でももうここはやばいから。こう左右で。あの地まで行ければ。確かに。その石危ないね、ちょうど。あ、これで大丈夫だ。どうすんの？乗ったら道が崩れとったら。進むよ。それはそれで一興。道だよな。あ、なんだこれ。はい。うわっ、ちょっと待って。足が疲れて。これ。足短いと大変やな。おい、うわ、涼しい。そこ？そこですね。いや違うでしょ。いや、それでしょ。ちょっと超過2匹今んとこね。まあまあ。
クマスプレー大丈夫？これこっち来る。いやこの風向きで無理だどっちもう完璧自爆。焦って発射して死ぬパターンだよ。どっかでキュッてかわして風上に回らな。そう手応えはなかったけどかかっとった。かかっとった。まあ食ったかな。ちょっとここのイワナも変わっちゃったよな、模様が。アマゴが侵食してきてるかもしれない。アマゴの方が強いよな。追いやられてどっか行っちゃったんだよ下からアマゴが来てどんどん上行っちゃったパターンはあるかもしれない。イワナ。だってあいつら卵とかも食うでしょ。まあどっちもどっちだと思うけど。ほんともっと上かもしれんな、オアシスは。じゃあ去年の一昨年だっけ、うん、一昨年か、オアシスがそこだっただけで、そうもっと上。まあ夏暑いでな。でもどっちしろ歩かなあかんしな、川。上から行けたらいいんだけどな。まあでもさっきの獣道をさ逆走すればさ1時間ちょいでは行けるよな。多分な。今時刻が下山し始めたの1時間12時半か。1時43分、1時間ちょい。6時ぐらいに出て7時ぐらい釣りシーズン登ったら。6時間歩いたの？そう、今日は。ここら辺もめちゃめちゃいいんだけどな。なあ、今日誰もやってないんじゃない？おらんな。やっぱお盆初日とかは帰るか、帰省、帰かゴールデンウィークか。帰るか、基礎まで行くか、松川を見切った人は。前大学生おったな、帰ってきたみたいな。長期連休地元がここでみたいな。あった。帰ってきました。おにぎり食べよっかな。それ腹減った。あれ、一日だけしとくか。無事帰還。あれね。じゃあ行きますか。ここで釣れたらいいし。最後の最後にさ、内際のさ、ギリギリで保っとる。そっち。あ、おる。めっちゃ逃げてったえ、バレためちゃめちゃ走ってったぞ、そこからうわ、めっちゃ
ちゃ走ったね。動き速くね。ちっちゃいのが。真ん中らへん。そっち行っちゃうの？いないね。来た。待って待って、大丈夫か。綺麗。いい？来たね。ルース。しょ。お、来た。ナイスナイスナイス。あそこ抜け取ったな。抜け取った。丁寧な仕事ができてなかったな。いいな。取れた？うわ。これ抜けてないでしょ、あそこは。よし、満足。あとそこだけやって帰るか。帰るにあの中に。終了。先輩だからなんかわからんくなった。